Bus。はーい。ここを登録してね。すごく面白いね。他のやつ乗りに行こう。いいよ。よいしょ。キキビュービュー。アクション。みんな一緒に滑り台に乗ろう。いいよ。でもくしゃみを人に向けてするのは良くないな。そうかな。お行儀悪いわよ。それじゃあどうすればいいの？アクション。ずるずる鼻水出したらいいかな。ゴシゴシ手で拭いたらダメよ。ずるずる鼻水出したらいいかな。ティッシュでかもお行儀よくね。みんなお行儀よくティッシュで鼻水かもう。拭いたらゴミ箱へ。よくできました。みんなお行儀よくティッシュで鼻水かもう。拭いたらゴミ箱へ。よくできました。アクション。くしゃみが出るときはどうすればいいかな？ハクションくしゃみどうしたらいいかな？むずむずくしゃみ人に向けちゃダメよ。ハクションくしゃみどうしたらいいかな？両手で塞いでお行儀よくね。ハクション。アクション。みんなくしゃみするときはお口を両手で塞いでやろうね。鼻水が出るときはちゃんとティッシュでかもうね。みんな一緒にお行儀よくね。お友達が出てきたらティミーが入る番よ。中で何が起きてるのかな。ママ僕怖いよ。ティミー心配しないで。健康診断は全然怖くないわ。さあ私たちの番よ。あ、はじめまして。はじめまして。僕は聴診器だよ。君の心臓の音を聞いてあげるね。面白いでしょ？面白い。さあもう一度聞いてみようね。ちびっこ医者聴診器でドクンドクン聞いてみよう。心臓がダンス。ちびっこ医者聴診器でドクンドクン聞いてみよう。問題なし。はーい。さあ喉を見てみようね。これアイスクリームのバナナ。ほんとだ、そう見えるね。でももっと分厚いのよ。これは絶圧子っていうの。ちびっこ医者いいですか。お口を大きく開けてみて。ちびっこ医者いいですか。お口の中は問題なし。喉も問題ないわ。よし、検査は終わりだよ。とっても健康だよ。ありがとうございます先生。もう検査終わったの？終わりよ。
じゃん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 、早く起きて、一緒に遊ぼうよ。じゃんじゃん、どうしたの？具合が悪いの？僕出たくない。外はとっても寒いんだもん。風邪ひいたらドーナツも食べられないし。じゃんじゃん、風邪をひかないためには布団にくるまってちゃダメじゃない。さあそれじゃあどうすれば風邪ひかないの？僕たちみたいにやってみて。そうすれば風邪の予防になるわ。元気な体作る習慣、風邪をひかないように、爽やかな朝日を浴びようよ。早寝早起きするよいこ。元気な体作る習慣、風邪をひかないように、一日3食野菜や果物、何でもよく食べるよいこ。元気な体作る習慣、風邪をひかないように、毎日楽しく元気に運動、丈夫で力持ちのよい子。元気な体作る習慣、風邪をひかないように、外から帰ったらゴシゴシ石鹸でお手手をしっかり洗うよい子。じゃんじゃん、これ全部できる？もちろんだよ。風邪の予防ってそんなに難しいことじゃないね。それじゃあ僕たちと外に行ってみる？行こう。疲れた。一休みしよう。お腹すいた。いつになったら食べるのかな。まったくだ。俺も腹減った。俺が大好きなキャンディーはもう全部食べちゃったし。やった助かった。食べ食べ物が来物が来たたぞ。ぞ。俺様はバイキン。キャンディー大好き。1個2個3個4個全部食べるぞ。俺様はバイキン。ケーキ大好き。一口二口三口全部食べるぞ。俺様はバイキン。ジュース大好き。1杯2杯3杯全部飲むぞ。俺様はバイキン。一番怖いのは歯ブラシ。大きな歯ブラシやってきた。早く逃げよう。俺様はバイキン。一番怖いのは歯ブラシ。あっちもこっちも泡だらけ。早く逃げよう。今日学校で予防接種するんだって。注射だって？キキ、どうしたの？キキ、早く行こう。遅刻しちゃうよ。
注射嫌いなのに。痛たた、頭が痛い。頭が痛いですって？病院に行かなきゃ。救急車呼んでくる。うちにいるからいいよ。平気だってば。やばい。キッキー頭が痛いんですって。熱は？体温を測りましょう。どうしよう。どうしたらいい？看護師さんに仮病がバレたら。いい手がある。体温を測りますよ。見て、39度も熱がある。仮病だってバレないよな。口で熱を測る体温計だからじっと口にくわえててね。ああしてもう一度測り直し。平熱ね。熱はないわ。どうしよう。他の方法を探さなきゃ。そうだ。先生、喉が痛いんです。喉を見てみましょう。今度は仮病だって絶対にバレないぞ。さあ、喉が痛いからお水を飲んでね。水、いや、僕、我慢できない。お水ちょうだい。喉も異常なしね。炎症もないし。お腹が痛いよ。大丈夫そうだけど。待ってて。聴診器持ってくるから。あら、お腹がどうしてこんなに大きくなったの？早く先生を呼んでくるわね。仮病だとは思わないだろう。お腹がどうしてこんなに大きくなったんだ？10分後に手術をしよう。手術だって？どうしよう。手術の準備をしよう。大変だ。どうしよう。ダメ、早く逃げなきゃ。みんな外にいる。そうだ、窓だ。いい方法がある。どこ行ったの？キッキ、そこで何してるの？ミュウミュウ、早く逃げよう。ダメ、手術しなきゃ。本当は注射が嫌で痛いふりしてたんだ。仮病だったの？遅刻しちゃうから早く行こう。ダメだよ。予防注射はしなきゃいけないんだね。さあ、行くぞ。みんなを呼びましょうね。ご飯食べるわよ。はい。
とても美味しそう。みんな召し上がれ。あら、ティミー、野菜も食べなさい。僕野菜嫌い。野菜を食べないと体が強くならないわよ。そうだよ、僕は野菜が一番好き。